job. チャンネル登録お願いします。ここで臨時ニュースです。なんと京都のまーこさんがチャンネル登録数6人なのに無謀にもステッカーを作ったとのことです。では現地のまーこさん、はい、こちらの RV パークにはステッカーを貼るボードがあるんです。ではあいたのさんのステッカーの隣に貼らせていただきましょう。実はこのステッカーいろんな意味があって、上の足跡と下の足跡は別。ありがとうございました。まーこさんは YouTuber あいたのさんの隣に貼りたくてステッカーを作ったそうです。臨時ニュースでした。チャンネル登録お願いします。